今日は糖質制限が辛いよっていう方に、ここを大事にしてくださいねという、まあ、前提のお話をしていきたいと思います。これ本当にすごく大事なんですね。結構、辛いけど頑張ってしまって後々こうリバウンドしたりとか、食べてしまったことに罪悪感を感じてものすごく自己肯定感を下げてしまうっていう方たち多いんですが、それをやっぱり防ぎたいんですね。なので、糖質制限っていう方法を選ぶ前に一度立ち返っていただきたいなっていうお話をお届けしたいと思います。で、余談なんですが、糖質、いわゆる、まあ、お菓子とか主食でいうご飯とかパンとか麺類とか、いろいろ糖質ってありますけれども、私先日、PAP 講座っていう別の講座をやっておりまして、そこで受講生の皆さんと一緒に遺伝子解析、まあ、肥満遺伝子というものを、みんなで調べるということをやったんですが、私は糖質の分解がいまいち得意ではないっていう結果が出てしまいました。なので、子供の頃から学生時代までお菓子とか菓子パンとかものすごい食べて、まあ、肥満体型だったわけなんですが、まあ、それがすごくうなずける結果が出てきたので、まあ、私は糖質の過剰摂取はあまり向かない体なんだなっていうことが発覚してしまいました。でもやっぱり糖質すごく好きなんですね。なのでこれから先も私は糖質制限っていう方法は選びませんし、じゃあそれはどうやって、決定しているのかっていうところにもつながってくると思いますので、ぜひね聞いていただきたいなって思います。で、今日糖質の話をしようと思ったのにはきっかけがありまして、夜ですね、ある本を読んでいたんですね。自分で買った本なんですが、ある著名なお医者さんが書いた糖質についての本でした。で、その本を読み進めていくと何が書かれていたかというと、糖質は体には不要である、糖質をやめればすぐに体重が落ちる、糖質を抜けば老化を防ぐことができる、まあ、こういったアンチ糖質の内容がたくさん書かれている本で、まあ、そのお医者様は糖質は人間にとっては悪でしかないっていうことを、まあ、謳われているドクターだったんですね。で、読んでいる途中で、あれ、私なんでこの本買ったんだろうなって思うくらい糖質私は食べる派なので、それをね不思議になんでこれ買ったんだろうって思うことがあったんですが、まあ、やっぱりお医者様が書かれているだけあって理論としては納得できる部分もあり、でもやはり、食事って毎日続くものですから、糖質オフとか糖質ゼロっていうのはやっぱりこう大切なことがすっ飛ばされてしまってるんだよなっていうところが、すごく印象が強くってですね、なんで私がこの本買ったのかなっていう理由を考えた時に、あ、これは糖質オフをして苦しんでいる方たちに手助けとなる発信をしなさいよっていうことで、こう私はねなんか無意識に買ったんじゃないかなって思うことにしまして、今回このことをお伝えしている次第です。で、糖質ってやっぱりオフすれば糖質を抜くことを選択したらエネルギー不足の状態に体を作れるので痩せる効果っていうのは間違いなく期待できるんですね。ですがエネルギー不足になった体に何が起こるのかっていうと代謝がまず下がっていきます。糖質って体にとってはガソリンってよく聞くと思うんですけれども、まさに体の代謝を上げるために必要なガソリンになってくるので、そのガソリンが補給されなければ代謝って下がっていくんですね。なので今度は痩せづらい体になっていきます。せっかく痩せたのにまたさらにご飯を減らしていかないとなかなか痩せない体になってしまうっていうことなんですね。あとはお通じの容量も減っていきます。なので、まあ、正確に言うと便秘とは言えないんですが容量がたまらないのでお通じしたいっていう感覚にならないんですね。なのでこうなんとなくご本人は便秘になったって感じるんですが、まあ、ただ単にお通じの容量が減るので便意を催さないだけ、
っていう感覚に陥ります。でこれ続けていたら確実に、腸の動きが弱まっていくので、まあ、本当にいずれ便秘体質になっていくっていうことが考えられる。で代謝が低下したら体って冷えるんですね。熱が生まれづらくなるので、なので冷え性も悪化していく、そして筋肉量も減りやすくなっていきますという形で、エネルギーを、まあ、糖質を取らなければ痩せやすくはなる。そして、まあ、このお医者様が書かれていたような老化っていうところもこう影響されづらくなるのは理論的には間違いないんですが、反面健康美全体に影響を与えてくるっていうのも事実なわけです。なので、適量を食べましょうねっていうのが、まあ、私がお伝えしていることになるんですが、まあ、あくまでもねこれは私の見解ですので、皆さんは皆さんなりの方法を選んでいただいていいとは思うんですけれども、糖質好きなのに辛いけど抜いてしまっているっていう方はやっぱりその先でこうリバウンドをしてしまったり、結局どこかで糖質、まあ、お菓子とか菓子パンを好きな方が多いですけれども、我慢していた分どこかで、こうタガが外れて間食しすぎてしまうっていうことになるので、こう糖質を抜くっていうのは痩せたりとかこうアンチエイジングっていうところに関しては、まあ、一理あるけれども、そういった理論だけで決めてしまうことに対しては限界があるっていうことに気づかれている方も多いんじゃないかなって思います、ね、実際限界を感じているからこそ皆さんリバウンドされたり、その後厳しい糖質制限したくないっていうことをおっしゃる方が多いですよね、うん、なので、糖質オフとか糖質制限っていうものに辛さを感じている方っていうのは、一度こう糖質を抜くっていうところをこう立ち返っていただきたいわけです。で、アンチ糖質にもこう理論があって、それもすごく納得ができる。で、私のようにいやいや糖質は食べた方が健康的ですよ、この健康っていうのは体のメカニズム的にも取った方がいいっていう面もあるし、心の健康っていうところに対してもストレスない食生活を送ることができるので、まあ取った方がいいわけですね。なのでこれ皆さんが困るように、取った方がいいよっていう理論も成立するし、取らない方がいいよっていう理論も成立するっていうことなんです。これね困ってしまいますよね。で、これはいろんなことで言えます。例えば飛行機が嫌いな人は飛行機は危険な乗り物だって言いますよね。逆に飛行機が大好きな人っていうのは、旅行の醍醐味は何と言っても飛行機だ、飛行機が大好きって言うわけです。でこれってどちらも事実なんですよね。飛行機ってまあ事故にあったら大変なことになりますから、危険っていうことは事実。そして飛行機っていうのは楽しいとか素晴らしいとか、空を飛ぶわけですから、まあ、それも事実なわけです。でこういうことに世の中って溢れているわけです。なので糖質オフが正解なのか糖質食べた方が正解なのかっていうのは本当に不毛な論争でしかないわけなんですね。で食の世界で言うならば、これは玄米がいいのか白米が悪いのか、この論争も非常に不毛です。どちらも、正しくもあり、どちらも間違っている点があるっていうこと。じゃあどうしたらいいのっていうことなんですが、ちょっとね理論から外れた考え方にはなるんですけれども、すごく大事なところなんですね。で、何を食べるのか何を食べないのかっていう時に一番大事にしていただきたいなって思うのが、自分の感情を一番大切にしようっていうことです。どういうことかというと、糖質オフがもし正解な理論、正しい理論だったとしても、ご飯が大好きです、パンも食べたいです、お菓子ゼロにしちゃうともうストレスがマックスになってしまって過食の心配があります、そんな傾向のある方っていうのは自分の感情に従ってほしいんですね。自分の感情っていうのは糖質が好きっていう感情なんです。なので、糖質
が好きな方はまず糖質オフとか糖質制限っていうやり方が向かないっていうことをもう、こう覚悟をして決断をしていただきたいです。自分の感情に蓋をしてしまうと自分にすごくストレス負荷をかけるっていうことになるので、そういった自分の本当の感情声っていうものを無視するやり方っていうのは必ず限界が来るんですね。その限界っていうのがどこかで過食をしてしまったりとかいうことで、必ずこう何でしょう、分かりやすく言うと報復みたいなことを自分でしてしまうわけです。なので自分の感情に従って、答えを決めていく。自分はどうしたいの、どんな食事法が自分していきたいことなのっていうことなんですね。じゃあ、自分の感情に従ってチョコレートもケーキも食べていいのって言ったら、またそれもそうとは言えないっていうことも、まあ、皆さん大人なのでわかると思います。もし甘いものが大好きなら完全にやめるという選択肢は外して OK です。なぜなら自分の感情が甘いものが好き、甘いものを食べたいっていうものがあるから、まずそれを採用してあげる。だから食べていいです、甘いもの食べてもいい、だけれどもその代わりに何をしてあげるかっていうことがすごく大事なんですね。好き放題をして、スリムで健康的な体を作るっていうのは、まあ、なかなか難しいっていうのは皆さんご理解いただけると思います。なので感情を優先して好きなものを食べる、だけれどもその代わりに何をしてあげるのかっていうことが大事なので、まず今日皆さんにお伝えしたいことは、理論ではなくって自分の感情を優先に自分の選択肢を決めていっていいですよっていうこと。ただ好き放題っていうのはもちろん良くないですから、その代わりに何をするのか、例えば今日ケーキを食べる代わりに何をするのか、まあ、運動するっていう選択肢もあるかもしれないですし、今日はこのケーキ以外は、余計な間食をしないっていう選択肢もあるかもしれないし、今日夕食のご飯を少し少なめにするっていう選択肢もあるかもしれない。好きな感情を優先して行動する、その代わりに何をするのかっていうところが、まあ、大人の賢いやり方になりますので、その代わりにっていう選択肢は、いろんな知識から生まれてくると思います。こちらの動画でもまた、じゃあその代わりにの選択肢として、どんなことを知っておくべきなのかっていうところは、お伝えをしていきますが、まず今日のゴールとしては理論ではなくって自分の感情を優先して、理論を選んでいくっていうことを、ぜひ頭に入れといていただきたいなって思います。自分の気持ち、体の声に素直になって、こう一生の食生活を楽しみながら美と健康を叶えていきたい、そんな方のためにお役に立てるような方法をこれからも、発信していきたいと思います。よければぜひチャンネル登録をしておいてください。それでは今日は以上になります。ありがとうございました。